こんにちは、神道花龍馬シリーズをご覧の皆様。今度ね、花龍馬さんとズームのライブを一緒に、ね、やることになりまして、日程がね、4日の深夜なんですよ。ちょっとね、私の都合もありまして、この時間にさせていただきますけども、なんかね、こう、まあ、定額給付金、持続化給付金、なんか給付金の話あるじゃないですか。あれがね、どうもね、ちょっと元気ないっていうかね、出ないんじゃないかなっていう風な形に、まあ、落ち着いてきそうなんで、急遽私はですね、このままじゃ終わらせないぜと思って、なんか電気を切り替えるだけで1万4000円もらえるプランっていうのがずっとお話したモッピーの中にあったんで、これすごくいいじゃないって。だって電気ってみんな使ってるでしょ。で、切り替えるだけで電気代安くなって、しかも一時金で1万4000円チビモロクチがもらえるんだからいいなと思ったら、なんか知らないけどね、叱られたんですよ。なんか、お前は政府の回し者だ、同じだとか言われてね、で捨て台詞言われて、なんか得する情報を流さない方が良かったのかなと思っちゃったんですけども、まあでも花屋沼さんと一緒にね、ライブすることになったら得する情報を話した方がいいだろうと思ったんで、やっぱりね、得する情報を発信していこうかなと思います。まあ私よりもね、花屋沼さんの方がたくさん知ってると思うんで、私も興味津々に聞かせてもらおうかなと思うんですけどね。ということで、4日の23時お楽しみに。まあ1時間ほどでまとめられたらいいなと思います。なんか当日はね、花屋沼さんがなんかビッグプレゼントを用意して皆さんになんかこう提供したいっていうことなんでね、私ももらえるかなと思って、くれくれ政治にしようかと思って、今からね、くれくれタコラでございますけども、じゃあ、まあ次回のね、放送を楽しみにしていただきます。いってらっしゃい。